京子です。タヒチャンダンスを日本の、長野県で今活動しています。ソロで、活動したり、時々ユニットで、元チームメイトとショーや、コンペティションで踊ったりしています。今日サンディエゴで撮影をしていただきました。ありがとうございました。